界から浜名湖アートクラフトフェアとともにもう感じました。とともにヤッホーも成長してきたという。成長してるんでしょうか。成長してる。後退してるような気がします。だって浜名湖アートクラフトフェア年々ものすごい盛大になってると思ってます。増えてます。今年もすごいですよ。朝からもう本当に車の数もびっくりしましたけども、人来場者がすごいです。すごいですよ。この時間でこの人ですからね。多分2億人ぐらい来るんじゃないですかね。浜名湖の街ガラガラでした。本当ですよ。そうでしょ。もう全国来ちゃってんじゃないか。ちょっと暴動が起きてましたもんね。なんかお布団持ってきてる人もねいらっしゃいますからね。今日泊まってくんじゃないかってね。泊まれます。もうとにかくでもね、浜名湖ガーデンパークはもうたくさんの人で埋め尽くされているんですが、なんといっても浜名湖ガーデンパークのこの浜名湖アートクラフトフェア、338人のクラフト作家が全国から大集合してる。すごい人数ですね。これも過去最高。年々増えてね。どんどん増えて。だから本当これね、競争率も高いんですよ。そうです。ここに出展できるっていうのは素晴らしいこと。それぞれがね制作した手作りの作品、まさにねもう世界で一つ一点物の作品が手に入るということでね、もうイベントについてはまた詳しくご紹介しようかなと思っておりますけれども、場所は皆さんよくご存知の浜名湖ガーデンパーク西側緑地広場、山松市西区村久市町というところにあるんですけどね、もう来ればすぐ分かりますよね。分かりやすいですね。広大な土地に島がバーッとこうね広がっていて、もちろん作家さんのテントはもちろんですけど、美味しいものもいっぱいありますからね。食べ物がね楽しみだね。そうなんですよね。もうとにかくね美味しいもの食べながら楽しい作家さんの作品が見られるということでね、芸術的なイベントですね。年々大人気になっております。入場はもちろん無料でございます。駐車場もございますんでね、ぜひお越しいただきたいと思います。どうですかお二人、毎年6回目ここ来てますけれども、僕らはねどんな楽しみがあります？やっぱ出店したいですね。やっぱ芸術家ですから僕。本当ですか。例えばどんなもの出店したいですか？ラブドールとかですね、出したいですね。始まる前もあんまり受けてなかったからやめて。削除された。本当ですよ、やめてくださいよ。これどうでしょう、2人でインモラルチェア。いやもうそれだってやや受けじゃないですか。もう知らないですよ、みんなそんなことですかって。そういう職人はいないんですね。私もねもうこの顔はね一つの作品みたいなもんですから、ちょっとね虫が寄ってきましたけど。今瞬間に生もんですから。いやいや生もんですね。ちょっと今ハエがフラフラ立って。食中毒の季節だからですね。食中毒の季節。やめてくださいよ。私もねちょっと冷凍保存しないと。くっついたハエが死んだ。怖いね。どんな作品なんですか。ちょっとねいろいろね照射してますからここからね。でもあれでしょ、この顔もね芸術作品。もちろんですよ。だってこの顔を作り上げるのに1時間かかりますから。めっちゃ長いですね。もちろんですよ。だから本当油絵の塗るように重ねていきますから作品です一つの。朝起きるとのっぺらぼうだから目拾って鼻拾って。そうなんですね。どんどん散らかっちゃってるから。最後に歯はめていくみたいな。そうですね。全部散らかっちゃって。剣士はどこだみたいな。大変なのお母さんたち。本当ですよね。ここに立つまでねえらい時間がかかるんですよ。なんでどういうこと？だからたどり着くまでにってことですよ。化粧をして歯を磨いて作り上げるのに大変なんですから。あとはちょっと棒を引っこ抜いて。なんのわかんないです。普段男ですから。いや私はでも皆さん一つ言っときますけど、売り物じゃございませんのでね。商品には手を出す。ね皆さんそれだけちょっと注意していただきたいわ。さあ皆さんまだ喋りたい。大丈夫です。今日なんかすごいいい感じ。今日ねなんかファミリーがやっぱ多いですね。お子さん連れとかね。あとやっぱ年齢の幅が広いですね。広いです。ゆりかごから墓場まで。言っちゃダメですよ。私も言えなかったわそれは。言えなかったわ。墓場率高いですね。いやそんなことない。言わないでそんなこと。まだもう思春期のそんなことばっかりじゃないですかね。そうですよ。ねでも本当幅広い皆さん来てくださって嬉しいですね。嬉しいですね。さあ皆さんからのメッセージ今日もお待ちしています。今日ですねやっぱりアートクラフトフェアということで身の回りの手作りアイテム、まあもちろん顔もそうですけれどもね、ご自慢の一点物。ご自慢の一点物なんかあるの2人？うちらいいもん持ってますよ。いやもういいですよそれは。